かつて明治の世で維新を起こし時代を変えた大革新。再開2020ご一新。いや、もう分かるんですよ、まず大体。あ、すごい。なるほど。実は新たな作品が生まれてショータイムの幕開けだ。さあ皆様お手を拝借だ。あなたが私の手を取り歩き、まだ見ぬ世界を見に行こう。ご覧の鏡を見れば知るはずがご機嫌だ。駆け抜けることが灯る街明け。変わってゆくこの街で希望を胸にいざ進め。隣のあなたに一目惚れ、目を合わせて探しているの。隣の女性にワインを注ぐ。今宵は僕と踊りません。おしゃれなハットがハイカラでピアノの音色も素敵だわ。グラスを乱すヒーローきらめき。まだまだ夜はこれから。嫌ならあなたに酔わされている。今宵は特別。よくしてよ。神戸お任せをご一緒。踊るビートはトリック。心を揺さぶるバスを聞け。さあいか踊れ今日だ。乾杯飲もうオーナー。山でトラップに並ぶとアップラックなハットが色愛を歌う。移ろう時の中でまた祭りで会えた人、これからどっかで出会う人。最高の仲間と祭りの先を愛する友と。最高の舞台へ。よかった香る神戸の新生。楽しくないと楽しくない。それが俺の最大だ。その先で生み出そう。もう一歩もう一歩。またここで再会を願って。